へーって言うたやろ。雑学クラブ。電車の中でくしゃみ出そうになったときつい我慢しちゃう人いませんか？実はそのくしゃみ我慢マジで危険なんです。鼻と口を塞いで無理に止めると内圧が跳ね返って鼓膜が破れたり脳出血を起こすケースも。海外ではくしゃみを我慢して首の血管が裂けたなんて例もあるんですよ。怖く恥ずかしくてもくしゃみはちゃんと出しましょう。命のために。こんな体にまつわる雑学まだまだ紹介していきます。フォローをお忘れなく。